型だった。2000型。2000型。乗りたかったやつ？2000型って何？新しいのか。目がね、顔がね。これに乗って。どこまで行くの？山形。レッツゴー。乗り込め。かわいい。皆さんどこ？山形で。山形、美味しい山形って書いてある。山形日和だって。山形日和。イエーイ。どうだった？楽しかった。山形まで2時間半2時間41分。2時間41分。ありがとう。こちらがうん蔵王連峰。蔵王連峰めっちゃ綺麗。うん、ほんとお釜行きたいね。お釜はあの上。あれホテルかもしれない。赤いやつね。よしよしよし。なんであんなところやの？蔵王連峰。ねえ。さあ、レッツゴー。そう、美味しいよ水。蔵王連峰から本当だね。蔵王に来ました。ゆったさん。うん。お宿に着きました。うん？蔵王国際ホテル。すごい綺麗。滝が綺麗だね。国際ホテルで何をしようというんですか？温泉ね。いっぱい入ろう。ね。蔵王